ハックション。ある。くしゃみするときって、なぜか必ず目を閉じちゃいますよね。眩しいから。それとも癖なのかな。もし目を無理やり開けたらどうなるか知ってますか？実は、目を閉じないと、なんと、眼球が取り出ちゃう可能性があるからなんです。くしゃみの風速は時速 300km 以上とも言われ、その圧力から目を守るため、本能的に閉じているんですよ。本能って、すごい。でも、絶対に無理やり開けないでくださいね。知ってましたか？